ただいまより2025年大阪・関西万博開幕1000日前イベント10 days to go を開催させていただきます。本日司会進行を務めさせていただきます村上信吾です。よろしくお願いいたします。そして一緒に進行役を務めてくださるのが、はい、フリーアナウンサーの新井恵里奈です。よろしくお願いいたします。2025年日本国際博覧会協会会長の徳田でございます。大阪関西万博はみんなで共に作る万博、誰もが参加できる万博を目指しており、この思いをJOIN2025というメッセージに込めております。内閣総理大臣の岸田文雄です。万博を通じて日本がリードをし、世界150を超える国や地域の皆さんの協力を得ながら、最新の先端技術によって時代を切り開き、そして社会課題を解決していく、ぜひこの大阪・関西万博をこうした機会としたいものだと思っています。お願いします。お願いします。どうも A グループです。よろしくお願いします。こちらのステージの扉から公式キャラクターが登場いたします。公式キャラクターの愛称はミャクミャクです。このミャクミャクという言葉、歴史伝統文化、はい、世界とのつながり、うん、こうしたものをミャクミャクと引き継ぐ、はい、そういった意味が込められていると。多くの人たちから愛される、うん、キャラクターとして活躍してもらえればと思います、はい、頑張ってください。スカイツリー大阪関西万博カラーの点灯です。空飛ぶ車が飛び回り、はい、そして人型ロボットと会話ができると、はい、そういう、まあ、本当に未来の社会があと1020年に来ると、はい、本当にワクワクしますよね、うん、はい、本日のまず進行を務めます、私大貫拓人と近藤夏子です。よろしくお願いいたします。お願いします。博覧会協会の事務総長石毛でございます。万博もですね、開幕まであと1000日ということで、今日は大阪・関西万博開幕1000日前イベント、大阪東京でですね、開催をいたします。国際博覧会担当大臣の若宮健二でございます。皆さんが作り上げる万博です。皆さんのアイデアと工夫で50年後と言わない、20年後30年後に生活の一部になるような新しい技術や新しい出来事が起きます。カウントダウンクロックのお披露目です。どうぞどうぞ。これね、いよいよ万博が身近に迫ってきたなという感じがしますよね。今千の文字が刻まれています。大阪関西万博テーマソングを作らせていただきました。